J リーグ2025シーズン J1 リーグ第22節東京ヴェルディ VS 川崎フロンターレ。ヴェルディは残留に向けてこの勝利は大きい。ここからまた上がっていきたい。やはり中3日の川崎は動きが悪かったか。鹿島がせっかく負けて追いつくチャンスだったのに。先発でフォワード間だ。トップ下が大関。まだこの方がいいと思う。川崎はこのメンバーで勝てないなら今年も優勝は無理でしょう。川崎は得点できる外国人選手が欲しい。流れを変えられる選手がいない。ヴェルディは残留争いになりそうな中で大きい勝利。ここから降格圏と差をつけていきたいね。